お、ちゃんと更新してます。209,530ポイント。こんばんは。あ、ギルバドはもう終わりました。勝った。お茶を入れてましたお茶ゆっくり休みました。15分間。すごい、どこの合宿かっていう話なんですけど、15分間しかお休みがない。こんばんは。こんばんは。カンタ。カンタ、カンタ大きくなってたね。大きくなってる。もうお父さんの肩車さえるの。カンちゃん、カンタ佐竹さんの息子さんですカンタ、カンタは、はい、カンタは佐竹さんの息子さんです。もう1歳になって。早くないですか。あ、なんだ1歳の子です、カンタくん。はい、カンタ生まれたのこの間の。ね、そうなの。私もそうなの。私もまだ全然カンタくん会ってないのに1歳になっちゃって、めちゃくちゃ早い。こんばんは、メリンガ。10時15分をお知らせします。早いね、まったく。そしてお茶を入れたので、お茶を、いい音。お茶です。これはただのっていうか、お茶です。
チャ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 。今日のライブは助け合いの精神でしたね。メンバー同士の結構裏ではドタバタだったんですけど、助け合いの精神で、やっぱり5年も一緒にいるとなんかね、5年を感じました。あ、表では気づきませんでした。よかった。これが5年の中ですね。反省点たくさんだったんですけど、でも全部みんなで。そしてですね、今日初めて来たよって方は、チャレンジのところからあの緑のプレゼントボックスがもらえるんですけど、無料でぜひ今日ゲットして今日くださったらとっても嬉しいです。嬉しいってなります。うん、あ、そうだ、だから方はありがとう、ありがとう、ありがとう、ありがとうです。ありがとう。
明日1500人の方がギフトを投げてくださったら次の50万ポイントのやつが達成します。うんうん、だって今の時点で1800人見てるからね。でもなんだかんだこうやってあチャレンジのところ行ってみようって言ってくれるのって多分そんな100人もねいない気がする。見ててだから、あなたはもし今日も投げたよっていう方いたら、あなたはすごい、だってさっきも9000人とか見てたけど100人もしてないと思うか、100分の1とかですよ。すごいあっぱれなのが、うん、1万分の100に選ばれし、すごい行動力、行動力の塊です。素晴らしい、素晴ら、素晴らです。素晴ら、ほっと一息。乾杯。ポイントか、私が見ます、見ます。すみません、違った、同じ間違いを犯してしまった。お、3日アイドル。一番素敵なクリスマスイブをありがとう。いつか今日。今288990だから。2488。明日1440人の方が、明
した1440人の方が参加してくださったら達成します。60人分やりましたね。ありがとう。この歌もあと1週間もすればなんで歌ってるんだよって見られるんだよね。この歌も今日歌ってたら今日のために歌ってくれてありがとうってなるのに。うん、カンタが見てたよって返信してくれた。本当になんかありがとうございました。メリークリスマス。カンタ嬉しい。カンタから返信が来た。カンタは途中から見た方はカンタが誰か気になりますよね。私のとっても大好きなカンタくんです。カンタくんです。もう知り合って1年になるかな、1年ちょっとになるかな。知り合ってちょっとなかなか会えない、ちょっと遠距離でもない、同じ多分広島なんですけど、なかなかねこのご時世だからもあるし、なかなか会えないんですけど、カンタくんは私のことを思ってライブに来てくれてたみたい。嬉しいですね。カンタ
あ、確かに。確かに明日サイン会だ。よろしくお願いします。今日いっぱい歌っとこう。喉も潤ったし。どんなプレゼントよりあなたの両手に抱かれたかった。このことの胸におでこをつけたままずっと粉雪が二人を包んで街の日灯り始めても離れたくないよこの場所から。永遠より一秒を長く世界で一番素敵なクリスマスイブをありがとう。いつか今日を思い出すわ。メリークリスマス and I love you。何も話さなくても流れる時間が愛を伝える。こんな意味ある夜に一緒にいられるだけで粉雪はまだまだ止まずに二人に降り積もるけど、このままでいいよ。どんなものよりあなたは温かい毛布。世界のどこかでささやく恋人たちの約束はきっと今日から始まるのね。メリークリスマス and I love you。世界で一番素敵なクリスマスイブをありがとう。いつか今日を思い出すわ。メリークリスマス and I love you。どこかでささやく
恋人たちの約束はきっと今日から始まるのね。メリークリスマス and I love you。 メリークリスマス and I love you。私のクリスマスの思い出といえばこの曲です。私クリスマスの思い出が ありがとうございます、あなたとクリスマスイブでした。クリスマスの思い出がもう部活かライブかって感じ。そうなんです、私なかなかあなたとこんなに1年間あなたとクリスマスイブを歌ってるのになかなかあなたとクリスマスイブメンバーに選ばれないんですよね。そうだからもっと私があなたとクリスマスイブを溺愛しているという事実をもっともっと世界中の方に知っていただけなければ。なんでだろう、なんでだろうね、うん、なんでだろうな、うん、じゃんけんとかかな、あれはじゃんけんとかで決めてるのかもしれない、もしかしたらあなたとクリスマスイブを歌う人たちは、うん、かもしれないですね。なんだろうな、背の順とか背の順とかかもしれない、あ、網だくじとかでね、もしかしたら決めたのかもしれないです。あなたとクリスマスイブはこの人たちが歌いますっていうので、そう、そう、おきちゃんにもそう MC で言われたけど、そう、なんで私が入ってないのって、そうそうそうあ、うん、竹福があかりんに昨日バスの中で言われたんだけど、竹福がそう、ニャーポッポでまああのキリギリス人とかはキリギリス人はあったけど、こういうライブのためのユニットであかりんとテモデモとか2人ユニット以外、アボカドとか以外あんまりこの5人ユニットとかでは一緒になること、5人ユニットとかで一緒になったことないな、あかりんと、うん、ですけど今回一緒だったねっていう、確かまあでもあなたとクリスマスイブはまあそうですね、じゃあ来年はじゃんけんで勝てるように頑張ります、うん、そうだね、うん、そうですね、大サビぐらいで出てきましょうか、私池田ちゃんとかがミチとかほのたんとかあいこじとかが歌って、私が大サビで出てくるみたいな感じ、
くないですか。ハモリで、あ、私がハモリでしょうか。もうね、ハモリを弾いてもらって、しかもそれが隣に あるとかじゃないと、ちょっとね、ハモリ、あ、ハモリはあんまり好きじゃないんだよな。はい、あんまり好きじゃないんだよな。主旋律を歌う方が好きだから、ちょっとあまりちょっとハモリ、ちょっとできるけどやりたくないなって思う。みちゅがハモりたいだろうか、みちゅに譲ってあげる。そこ私大人だから、みちゅがハモりたいってきっと誰こねるから、地残と踏んじゃうから、みちゅがハモりやりたいって、だから私は譲ってあげるんだ。あまり言うとちょっと未知のファンの方に怒られるので、この辺でごめんなさい。いやでも本当に2部の歌唱力コーナー、いろんな48グループ以外の曲も歌ってて、すごく聞き応えがあって、とっても楽しかったです。クリスマスって感じがした。あとあれはそのインストアライブだからできたことだよね。コンサート会場とかになっちゃうとあれできないと思うんだよね。だからね、インストアライブだからこそいろんな関係で、多分ね、そうインストアライブだからできたと思うので、めちゃくちゃ素敵でした。だったら何歌ったのかな。All my way of getting かな。私は縁側でお酒じゃない縁側であったかいお茶を飲むおばあちゃんになりたい。お酒はもういいよ、おばあちゃんになったら。
あーでもうちのおばあちゃん飲んでるかも。いいね。お茶だな。コーヒーは、いっぱい入れないと。子が寝てるよこれ。そうだね。でも私がおばあちゃんになった時はもういないからね、あんこちゃん。悲しくなっちゃった。子供にお父さんが可愛いお姉ちゃんたちが踊るなよって話してた。ほのぼの。今日私のお父さんも来てたよ。なんか9時もしてた。昼も夜も来てた。18切符で帰るって言ってた。そんで18切符で来たって言ってた。撮影可能だから撮った写真を家族 LINE に送ってた。似てないですね。似てないです。まあ背とかはお母さんは背ちっちゃいから身長お父さんになるかもしれない。何も似てないです。うちのお父さんは割と頭がどちらかというと良い分類の人なので、何も似なかった。あ、なんか鉄道好きなところかな。まあそれ似たっていうか、なんかもうなんか影響っていうか。人が好きなところかな。あとあんこちゃんが大好きなところ。もうあんこちゃん溺愛してるところは一緒、全く一緒。うちの家族はみんなそうだな。もう溺愛してる。あんこちゃんも。あと似てない。本当に似てないな。似てないな。滝の家のアイドル、あんこちゃん、そう滝の家のアイドルですからね。全然私なんて滝の家に帰れば全くアイドルではない。もううちにね、もう本当に輝かしい世界一可愛いアイドルがいるので、もう私なんかへじゃないんです。可愛すぎて。うちのアイドルが、にょにょしてるので、にょにょ。あんこちゃん似てる。ああ、よく言われます。よく言われます。でもなんか小学校の時に猫ちゃん飼ってる子は猫っぽい顔してて、ワンちゃん飼ってる子は犬っぽい顔してたから。小学生の時になんか、なんかない、猫飼ってる人って猫っぽい顔してない、犬飼ってる人って犬っぽい顔してない似てくるのかな。それとも犬顔の人は犬を飼うのかな。猫顔の人は猫と暮らすのかな。ね、どうなんでしょう。
タイミオリのップ、あー、なっちゃんは、あ、なっちゃん変身してなかった。びっくりした顔、びっくりした絵文字って、びっくり。今日イオンモールからオンラインお話し会参加してる人めっちゃいた。みんなの声聞こえたって言ってるなあちゃんが。話し会お疲れ様です。絶対このテンション、絶対このテンションで打ってる。なんちゃ。明日年のイラストお話し会。ああ。そうだから私のサイン会を取ってる方は全然 AKB さんのお話し会優先しちゃってください。 AKB さんのお話し会は自分がいないとお話しできないけど、サイン会はまあ最悪いなくってもサインは届くので大丈夫です。責任を持って私が何々さんへって書かせていただくので、はい、絶対いてもいなくても絶対サインはもらえるので、はい、優先しちゃってください。私はそれは別になんかいやこの人いないんかいとか別に思わないんで、はい、大丈夫、そんなこと思われないので安心して、まあ思ったよりで思ったより順番が早く来てお話し会早く終わったとかだったらちょっと来てもいいし、でもあれだね、途中で来ると自分が読まれたのか読まれてないのか分かんなくなってってことがあるからね、うんうん、あ、M ステのなーちゃん見た見た、昨日家帰ったの、まあ皆さんご存知の通り家帰ったのちょっと遅かったんですけど、私 M ステが録画されてない疑惑があって、うち私その残量がもう最近全然なくって見れてないので、だから待って M ステを私は録画してきた、録画はちゃんとしてきたんだけど、果たして録画されてるんだろうかっていうのがすごくあって、でもされてましたので、でもハモ見ました、なっちゃん喋ってた、ちゃん喋ってた、そう最後まで撮れてて残量あと30分だった、危ない。AKB さんは割と最初ら辺出てたよね、うん、そこを見てお風呂に入りました。そう、ギリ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 でした。
じゃあ最後に歌って終わろうかな。もう最後に一回歌って終わります。今日ありがとうございます。ぜひ今日何回目だ、3回目とかかな。もう本当はあと10回ぐらい歌いたかったですね。一緒に楽しみましょう、クリスマスを。メリークリスマス。どんなプレゼントよりあなたの両手に抱かれたかった。このことの胸におでこつけたままずっと粉雪が二人を包んで街の灯灯り始めても離れたくないよこの場所から。永遠より一秒長く世界で一番素敵なクリスマスイブをありがとう。いつか今日を思い出すわ。メリークリスマス And I love you。 何も話さなくても流れる時間が愛を伝える。こんな意味ある夜に一緒にいられるだけで粉雪はまだまだ止まずに二人に降り積もるけどこのままでいいよ。どんなものよりあなたは暖かい毛布。世界のどこかでささやく恋人たちの約束はきっと今日から始まるのね。メリークリスマス And I love you。 世界で一番素敵なクリスマスイブをありがとう。いつか今日を思い出すわ。メリークリスマス And I love you。 世界のどこかでささやく恋人たちの約束はきっと始まるのね。メリークリスマス And I love you。 メリークリスマス And I love you。
ございます。クリスマス、メリークリスマス、ありがとうございます。ありがとうございます。皆さん何か言い残したことはありませんか？え、いや、なんでもない、すっごくなんでもないメリークリスマス。え、ありがとうございます。はい、ということで、はい、クリスマス、クリスマスイブ、クリスマスと2日間本当にありがとうございました。本当にありがとうございます。なんか面白い、ありがとうございました。すごく本当に楽しいクリスマスでした。私はもうお風呂に入ってお勉強モードに入るので、クリスマスは終わりです、ここで。はい、ありがとうございました。本当にメリークリスマス。あー、終わりたくないな、本当に終わりたくない。このままクリスマスがずっと続けばいいのに。ありがとうございます。ちょっと誕生読みます。13位シャイニングフィンガーさん、ありがとうございます。12位クマネパパさん、ありがとうございます。11位コーラさん、ありがとうございます。10位クールセゼファーさん、ありがとうございます。9位ハルミンさん、滝の床目足、ありがとうございます。8位ノリヘクスさん、ありがとうございます。7位イソケンさん、ありがとうございます。6位リュウジさん、ありがとうございます。5位ヒロさん、ありがとうございます。4位ヤスベイさん、ありがとうございます。3位ボバンバンさん、ありがとうございます。2位シャドーロさん、ありがとうございます。1位ゆうやさん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、明日はオンラインサイン会がございまして、また一日中配信はしてるので、あのお話は多分できないと思うんですけど、サインカキカキしてる配信をしてるので、ぜひよかったら遊びに来てください。明日の分のチャレンジも、はい、チャレンジしに来てください。はい、それでは最後までありがとうございました。明日も一日頑張りよみりん。それではおやすみなさい、バイバーイ、おやすみ、メリークリスマス。